後ろの鳴らしが終わって、もう一度水が張りました、これで、鳴らし作り、あとは食べ物を持つだけになってきました。まあもう一度5月の末にはここの田植えの縄張りもしますので、今年も順調に田植え作りの準備が終わります。小判草、大きな小判草、これが来ました。可憐な来ました。鳴らしした田んぼを見てしまう、島の池。ああ、ここの小判草はすごいですね。一緒に、姫小判草も咲いてます。お姫小判草、小判草の間に姫小判草ですよ。下の池では浅田です。今年も綺麗に咲いてくれました。夏の花舞台のステージ最初に飾ってくれるのは浅田です。やはり杉屋の里山木もすっかり新緑になりました。この木ですね。はい、これがブナ。はい、柿、今年もたくさんなってくれそうですよ。